こんにちは、マキエグゼイスです。本日は曲線曲面論、まあ微分幾何ですかね、曲線曲面論関係の数学書を何冊か紹介していきたいと思います。まあこのチャンネルってね、解説動画何本も出してるじゃないですか。でその中で微分幾何の解説動画って1個もまだ出してないんですよね。はい。で1個も出してないようなジャンルの分野の本を紹介するのってあんまりやりたくないんですよ。なんかまあ本とか教科書だけ紹介されても、お前本当に微分幾何勉強したことあるのかっていう風に思いません？なんか僕だったら思うと思うんですよね。まあだから本当はね、ある程度解説動画を貯めて、でその後に教科書紹介の動画を出すっていう流れをね、本当は守りたいんですよね。学部レベルの数学だったらね、学部レベルの数学だったらそれを本当は守りたいんですよ。はい。なんかあまりにも難しすぎる本だったらね、なんかこれちょっと難しいっすねみたいな感じで動画にすることはあるけど、まあただ本の紹介動画はやってくださいっていう声がね、そこそこありますので、まあちょっと今日はね、先に例外的にというか、まあポリシーにはちょっと反するんですけど、やってみました。はい。やっぱこういう活動ってね、なんか見てくれる人が多くないとなかなか長く続かないですからね。まあただですね、微分幾何とか曲線曲面論の解説動画出したいなっていう気持ちはね、もうずっと持ってます。はい。まあずっと持ってるんですけど、ちょっと今の忙しさのままね、微分幾何まで手を広げるっていうのはちょっと無理ですので、はい。まあ2023年以降にはなるとは思うんですけど、はい。落ち着いたらちょっとやっていきたいなというふうには思ってます。僕は学部レベルの数学で一番好きなのは微分幾何とか曲線曲面論なんですよ。まあ前の動画でも何回か言ってると思うんですけどね。はい。なのでまあちょっとこの辺はね、ちゃんと解説動画出したいなというふうに思ってはいるので、その辺もまあ楽しみにしていてください。はい。ということで、ここからはちょっと気を取り直して本の紹介コーナーに行くんですけど、まず1冊目がこちらです。小林昭七先生の曲線と曲面の微分幾何っていう本ですね。はい。まあ、これは超有名ですよね。今の学部生もこれで勉強してる人多いと思います。はい。まあ、僕もね、学部生の時に、曲線曲面論微分幾何は、ほとんどこの本で勉強しました。微分幾何に限らずなんですけど、僕はなんか学部生の時に、一番取り組んだ本がこの本 でかつ一番苦しめられた本もこの本のような気がしますね。はい。ちょっと見てください。これわかるかな。これここだけね、なんか開きやすくなってるんですよ。ここだけいっぱい見たから。はい。ちょうどこのページが、曲面の、なんか、測地線曲率ベクトルとか、はい。まあ、だから、要は曲線、なんだっけ、ガウス曲率と平均曲率の章のところなんですけど、まあ、数学初心者の僕はね、もう何回読んでも、曲面の曲率、ガウス曲率とか、平均曲率っていう概念に到達することが全くできませんでした。はい。まあ、授業とかでもね、このガウス曲率とか平均曲率に関する命題って、まあ、いっぱいあると思うんですけど、後半の方でね、中盤以降で多分いっぱい出てくると思うんですけど、はい、僕はそもそもね、そもそもガウス曲率とか平均曲率って何やっていうところでずっと止まってましたね。はい。まあそういう人も多いと思うんですけど、だからもう何回もね、この辺ここを読んで、で何回もこう曲面をこうね、紙にこう書いたりとかして、いろいろこういじくり回したりして、でやっとね、なんか曲率っていう概念まで到達することができたって感じですね。すごく時間かかりました。まあ今はね、全然分野が違うですので、全然こういうね、微分幾何的な発想をするような、数学ってあんまりやってないんですけど、でもこの辺は結構思い出ありますね。はい。なんかちょうどなんかこの辺の主方向を求めるときとか、なんかラグランジュの未定乗数法を使って、最大値最小値求めたりとか、あとなんかこう線形代数のこう固有値的な見方をすることもあるじゃないですか、この辺って。で最初にその辺勉強したときはね、僕はその1年生の微分積分とか線形代数の知識もガバガバだったから、はい。なんかラグランジュの未定乗数法とかね、なんかあんまり使いこなせるレベルじゃなかったから、はい。だからもう本当にわけわかんないなと思いながら、やってましたね。はい。で僕がこうもたもたしてる間にもこう授業ってね、どんどん先に、進んでいくじゃないですか。だからまあそういうのもあってね、こう1理解してる間に知らないことがこう10積み上がっていくみたいな感じで、もうかなりパンクしてましたね。はい。まあそれは今もなんですけどね、今はなんか1理解してる間になんかわからないことが3ぐらい積まれていくんですけどね。はい。まあ全然だからもう溝が埋まらないんですけど、まあそれでね、やっとガウス曲率とか平均曲率をつかみかけた時に、じゃあ今度は具体的に計算してみようっていうフェーズになって、でそこでまた頭パンクするみたいなね、はい。なんか嫌なことしか思い出せないけど、まあでもそんな感じの過去がありましたね。なんか曲線曲面論ってね、理論の枠組みも難しいと思うんですけど、計算も結構重いじゃないですか。はい。なんか例えばその曲率の公式を出す、導出するときとかね、なんか合成関数の微分法とか何回もやんないといけないじゃん。で平面曲率の公式を導出する過程でね、何回もこう合成関数の微分法とかやっていった後に、こう最終的な形ってめっちゃ汚い形してるじゃないですか。ちょっと今パッと出てこないですけど、なんか分母にこう2分の3乗が残るやつね、なんかルートの残骸が残るやつだと思うんですけど、まあその辺は理論自体はそんなに難しくないけどね、なんか手計算が結構難しいっていうだけだとは思うんですけど、
はい、まあでもちょっとね、計算も大変だなっていうふうに思ってましたね。はい、なんかその後のホイットニーの定理とかもあると思うんですけど、そこも授業で紹介されていましたけど、もう僕は全く分かりませんでしたね、最初はね。めっちゃ昔なんですけど、このチャンネルで大学の数学の授業2回目受けるとめっちゃ分かるみたいな感じの動画出したんですよね。はい、ちょうど1年ぐらい前ですかね。もうちょうど1年ぐらい前ですので、喋り方めちゃくちゃきしょいんですけど、まあその動画でも言ったんですけど、全然分かんなかった授業とか、全然分かんなかったその数学の教科書とかを、一旦置いて、でもう一回ね、時間を置いてもう一回やってみると、一からやってみるとなんか驚くほど分かるってことありますよね。はい、微分幾何もね、ちょっとその、パターンありましたね。なんであんなに苦労してたんだろうって思ったことありました。なのでまあ、曲線曲面論微分幾何ですね、あれ全然分かんなかったって思ってる人いっぱいいるとは思うんですけど、もう一回やってみたらかなりね、理論が美しいと思って、その理論の美しさに感動するかもしれないですよ。はい、まあ、微分幾何に限らずなんですけどね、一回もう一回やってみたらなんか感動するってことってありますよね。まあそんな感じでね、微分幾何やってみましょう。はい、なんかもう僕が動画出すのかね、皆さんが独学するのが先かちょっと分かんないですけど、多分僕の方が後だとは思うんですけど、はい、まあやってみましょう、微分幾何ね。そして2冊目なんですけど、こちらです。中内先生の、幾何学は微分しないとっていう本ですね。はい、これめっちゃわかりやすいですよね。今日紹介する本の中ではもうダントツで一番わかりやすいと思います。ダントツでとっつきやすいですね。なんか、まあ、ちょっと話変わるんですけど、多様体の動画かなんかで言ったかな、多様体の教科書ってまず最初に松島先生の本で多様体に入門しかけて、でその後に、分かりづらいから松本先生の本に流れるみたいなね、なんかそんな感じの流れってあると思うんですけど、曲線曲面論に関してもまず最初になんかこの小林先生の本で勉強して、でわかんなくなって、でこっちに流れてくるみたいな流れってあるんじゃないかな。ちょっとわかんない、今かなり適当なことは言ってますけど、はい、でもなんかそういう風潮ってちょっとあるような気はするんですよね。とっつきやすさがもう全然違いますよね。かなり敷居が下がると思います、微分幾何のね、微分幾何の敷居がかなり下がると思います。はい、だからまあアーティストで例えたら、なんかこっちがラブサイケデリコみたいな感じかな、でなんかこっちが多分モーモールルギャバンみたいな感じです。今の例え伝わる、今の例え伝わってるのかわかんないですね。なんか一回 D 代数の教科書を紹介する動画の中でも、なんか本をアーティストで例えるみたいなことちょっとやったんですけど、なんか誰も相手にしてない感じがして寂しかったですね。まあ、この本をねモールルで例えたのはちょっと理由がありまして、なんかこの本ってギャグがめっちゃ出てくるんですよ。はい、もうなんかめっちゃ、もうなんか至る所にギャグが出てきて、でそれでね、なんかそれでとっつきやすくなってるような感じはするんですけど、どうなんですかね。はい、なんかこの本にも賛否両論あるっていう風に書いてあります、そのギャグね。なんか本当に1ページに 1,2 個出てくるような勢いなんですよ、なんかそういうのがね。はい、でしかもそれがなんか太字とかになってたりして、いやそこ強調すんのかよってね。はい、なんか結構個性的な本ですかね。そもそもさ、まあ、ちょっと話変わるんですけど、僕ねなんか理系のユーモアが苦手な時って結構あって、でその中ではなんか恋愛絡めたみたいな感じの理系ネタってなんかえらい地獄になりません？はい、いやこの本にはなんかあんまりそういうのってないですけど、なんか理系に恋愛要素を絡めたら簡単に釣れるんでしょうね。はい、いやなんか僕はあんま面白いとは思わないんだけど、はい、まあでもなんかね、まっすぐなんか理系ネタかける恋愛ネタみたいな感じでこう走っていってる人を見ると、なんかたまにね、うわーこいつら絶対音沢の姫にガチ恋してるやろってね。いやこれはもうバカにしてるわけじゃない、バカにしてるわけではないんですけど、まあこれ思っちゃうんですよね。はい、僕はあんまり面白いとは思わないけど、はい、なんか、まあ、まあ人それぞれですね。何の話してるんだ、まあ人それぞれです。まあもうちょっといい加減ね本の中身に戻るんですけど、まあさっきね、小林先生の本を紹介してる時に、局面の曲率に苦しめられたみたいな感じの話したじゃないですか。でまあこの動画作るにあたってね、なんかその辺の局面の曲率みたいなところって、その小林先生以外の本でどういう風に解説されてあるんだろうと思って、まあちょっと読んでみたんですけど、やっぱり案の定ですね、やっぱこの中内先生のところ、この本の、曲率の持っていき方ですね、すごく分かりやすかったですね。まあもちろんね、本が違うと持っていき方って若干違うじゃないですか。はい、若干違うんですけど、この本ね、中内先生の本も読んどけばよかったなと思いました、初学者の時ね。まあもちろんね、同じ概念を定義する目的ですので、大枠はもちろん変わらないんですよ。はい、なんか局面のね、点から360度こう見渡して、でそれごとにできるこう曲線のこう曲率が動いて、でなんかそれの最大値最小値をね、ラグランジュの未定小数法で求めて、で四方向をこう2つ定義するみたいな感じかな。まあそんな感じでね、ガウス曲率と平均曲率を定義するまでの大枠はね、そのどの本も変わらないとは思うんですけど、でもこの本ね、やっぱりこう語り口調が柔らかいですので、はい、かなりとっつきやすく、かなり分かりやすかったです。
ですね。まあこれを見てらっしゃる数学科の方々はこれどっちで勉強しました？はい、なんか勝手に二択にしてるのはあんまり良くないけど、はい、まあでも今の数学科の人たちってどっち使ってんのかな、はい、まあちょっとわかんないですけど、まあ、コメント欄とかに書いていただくと嬉しいです。はい、はい、そして3冊目なんですけど、こちらです。もうシンプルですね。極小平面っていう本ですね。はい、この本は最近買いましたね。はい、さっきまでの2冊とはだいぶ毛色が違う本ですね。どういう意味で、毛色が違うっていうことかというと、まあ、まずもうシンプルにですね、この本は、もう入門書では絶対にないです。はい、さっきの2冊はね、難しいとはいえ入門書っていうね、そういうなんか性格があったわけなんですけど、この本はもうタイトルの通りね、極小平面っていう感じでもうピン刺ししてるじゃないですか。そんな感じでこの本っていうのはもう入門を超えたところにあるっていう感じですね。まあ、ちなみにこの極小平面っていうのはさっき出てきた平均極率が0の局面っていう感じなんですけど、なんか微分幾何界隈ではこの極小平面っていうのが超大事らしいですね。はい、まあ、僕は微分幾何界隈の人間ではないですので、なんかあんまり恩恵はわからないんですけど、まあ、なので、僕はね、この本は雑色的な知識をつけるためにパラパラ読む用の本っていう感じですね。はい、まあ、もちろん極小平面界隈の人はね、そういうパラパラ読むだけでいいわけではないと思うんですけど、まあ、僕はパラパラ読む程度でいいんですよ。はい、まあ、ほぼ教養で読んでるようなものですからね。はい、まあ、というかパラパラ読むぐらいにしとかないと無理だと思うんですよね。なんかこの極小平面とか微分幾何界隈の人がこう血眼になってね、研究しているものをもうズブの素人の僕がね、完璧に理解できるわけないですからね。まあ僕は専門が遠いものは基本そんな感じで読んでいますね。はい、もう、全然理解できなくてもいいで、証明も基本読まないんだけど、なんかね、自分の知識がつながりそうなところがあったらちょっと重めに読んで、こうワンチャンをこう掴みに行くみたいなね。だからね、もうすっごく高級な本だと思うんですけど、僕にとってはね、いろんな知識を吸収するための息抜き書みたいな感じですね。はい、なんかこの極小平面ガチプロ勢が見ていらっしゃったらね、この極小平面の面白さとか語ってほしいんですけど、まあ僕の知識使えるところあれば嬉しいですけどね。はい、なんか例えばね、70ページのところに対称性のある極小平面っていう章があるんですけど、対称性があるんだったらね、なんかそこに作用を考えることができますので、そこでうまくこう群を作用させて、でそこからなんと極小平面の研究ができましたみたいなね。はい、なんか結構夢みたいなことを雑に語りましたけど、まあそんなことできればハッピーですよね。なんかこうゴリッゴリのね、数学の知識を2つ組み合わせればもう本当に僕しかできないような数学とかできるかもしれないですからね。はい、まあちょっとわかんないですけどね、夢みたいなこと言ってますけど、まあでもそんなこと考えてるとモチベにもつながるじゃないですか。はい、僕はやっぱりね、こう強強研究結果出したいっていう欲求あるんでね。はい、だからまあそんな感じで頑張りたいって感じですね。はい、頑張るぞい。はい、ということで本日の動画は以上です。よかったらチャンネル登録、高評価、スーパーサンクスなどぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。